初級クラス走行開始10分前、初級クラス走行開始10分前です。初級クラスはこの後9時15分から走行開始、初級クラスはこの後9時15分から走行開始となりますので、初級クラス参加ライダーは走行準備をしてお待ちください。今ね、ヘアピンめっちゃ面白いことになってるから早く放水して遊んで